こんにちは、シエルです。今日は YouTube に来ていた質問にお答えしていきたいと思います。それでは早速参りましょう。シエルさんが求める好きになる男性像ってどんな感じですか？笑わせてくれる人、なんかくだらないこととかでも笑い合える人がいいですね。私お笑いすごい好きで、なんか YouTube とかでも結構コントとか漫才とか見たりするんですけど、なんかやっぱ笑いっていいよね。マジシャンとかもなんかかっこいいっていう感じよりも、なんか結構笑かせてくれるマジシャンの方がすごい好きだったりして、笑わせてくれる人がタイプです。東京エンタメ女子のメンバーで一番の仲良しさんは誰ですか？仲良しさんか、みんな仲いいけどね、楽屋とかではね、もうずっとワイワイ喋ってる。長く一緒に仕事をしてるメンバーだったら中西里奈ちゃんかな。もう10年以上一緒だし、マジック始めた時も同期だから、良きライバルであり、なんか良き相談相手って感じかな。プライベートで遊んだりすることはそんなないんだけど、頻繁に連絡とか取ったりとかしてますね。でもみんな仲いいです。メンバーから見て私はどう思われてるかわからないけどね、怖いって思われてるかもしれないし、今度メンバーに聞いてみたいと思います。シエルさんはいつ頃からマジックに興味を持ったのですか？マジックを始める前までは全く興味なくて、正直テレビとかでやっててもそんなに惹かれることもなかったし、あとはまあマジックを生で見る機会もなかった、なんだけど、私の師匠である日本一有名マジシャン、カラクリドールさん、師匠に出会った時にマジックすごい面白いなと思って、それからだから、マジシャンにすごいなりたくて、なれる方法を探して弟子入りしてマジシャンになったっていうよりは、もう師匠に出会ったことがきっかけだったので、それが21歳の頃かな。マジックはね、生のライブで見るとより衝撃を受けると思います。はい。アイドルはどの世代ですか？私はちょうどモームス世代です。私もモームス世代ですね。辻ちゃん、かごちゃんあたりですね。中学生の頃だけど、髪型真似したりダンス真似したり、いろいろ真似っこしてましたね。ちなみに私10代の頃ダンスの仕事をしてて、で結構歌番組とか出させてもらってたので、ダンスの仕事でハロプロのメンバーをね、近くで見る機会も結構あったんだけど、もうミキティの可愛さはやばかったね。うわーってなった、やっぱオーラがすごかったね。あとはあれだな、ダンススタジオが原宿の竹下通りにあったんだけど、竹下通りでね、一回高橋愛ちゃんを見かけてね、モーニング娘。すごい好きだったから、プライベートでお買い物してたんだけどね、ちょっと好きが募りすぎちゃって追っかけちゃったんだよね。それでちょっと話しかけたらね、すっごいね、優しく対応してくれて、それから高橋愛ちゃんもすごい好きです。こう芸能人と初めて握手してもらったのが高橋愛ちゃんでした。おすすめ海外ドラマトップ3。おお、ちょっと上級編のランキングにしていい？今の気分でちょっとトップ4にさせて。はい、しかも結構全部ダークなもの。第4位チェルノブイリ、第3位ブラックミラー、第2位ゲームオブスローンズ、第1位ブレイキングバッド。はい、これにしましょう。この4つね、見るとね、全体的にちょっと暗い気持ちになるかもしれないので、ちょっとじゃあハッピーなドラマもおすすめしとこう。やっぱりビッグバンセオリーですね。はい、楽しくなりたい人はビッグバンセオリーを見てください。コメディドラマです。シエルさんにとってマジックとは？マジックとは自分に自信を与えてくれるもので、マジックをしてる時は自分は生きてていいんだなって思えるものです。なんかめっちゃ重いね。私のことを肯定してくれるものかな。マジックの一番の不思議はね、自分が一番すごい幸せな気持ちになるし、なんかマジック見てくれるお客さんにすごい感謝の気持ちで溢れるね。この世にはすごいいい人たちがいっぱいいるんだなっていうことをマジックを通じて教えてもらったね。なんかすごい重い意見だけどね。とにかくマジックは自分もハッピーになるし、その時の空気がハッピーな感じになるからすごい好き。シエルさんがプロマジシャンになってから最初に覚えた技法やマジックは何ですか？師匠にマジックを教えてもらったので、セルフワーキングとかから入ったかな。すごい記憶に残ってるのは、数枚で行うパケットトリックの練習をしていた時に、エルムズレイカウント、ハーマンカウント、ジョーダンカウント、なんかすごい練習にハマってたのを覚えてる。マジックだったら今も大好きなの、フォーナイトメアーズ、ロープのマジックかな。本当にデビュー当時からずっと演じてきて、今も鉄板ネタです。はい、練習は今も何時間もしてますか？毎日は練習してないね。なんかやっぱ新しいものを取り入れる時にしか練習っていう練習はしてなくて、デビュー当時から練習方法で、
番前に奇数回練習をすると絶対に成功するっていう私の中の謎のルールがあって、3回目の練習で失敗するとするじゃん。そしたら自然と5回練習するみたいな、そういう課題を自分に与えてたし、今もそうしてる。4回目成功したとしてももう1回やらなきゃいけない。だから5回目でまた失敗したら次は7回やらなきゃいけないみたいな。そう、謎でしょこのルール。そうやって自分にできるよできるよって言い聞かせてやってきました。家では靴下を履いてますか？履いてない。私が家で履いてるスリッパがダサいってことで、マネージャーさんからね、可愛いスリッパもらったんだけど、それもね、使い倒してまたダサいスリッパに戻ってます。靴下昔から嫌いかも。履いてるの開放感を求めてる。自宅での1日に密着やってください。はい、じゃあそれは今度動画に撮るね。最近のルーティンは起きながらドラマ見て、歯を磨きながらドラマ見て、洗濯回しながらドラマ見て、朝ごはん食べながらドラマ見て、ちょっと仕事してドラマ見て、ドラマ見てみたいな感じですね。海外ドラマと同棲してるみたいな感じ。海外ドラマと日本のドラマの違いは何だと思いますか？海外ドラマの良さとは。日本のドラマあんまり見たことがなくて、日本のドラマが嫌いっていうよりは海外ドラマで見たいのがありすぎた結果、優先順位で海外ドラマを見ちゃうんだよ。見たい海外ドラマが溢れるぐらいあるから、とにかくそれをねずっと見続けてると日本のドラマを見るタイミングを失っちゃうんだよね。あ、でもあれは見た。 Netflix の全裸監督は見たんだけど、途中でやっぱり見なくなっちゃったね。一番の違いはやっぱスケール感かな。日本でいう映画を作るぐらいのお金で海外ドラマ1話って感じの、このもやっぱお金をかけてる感がすごいんですよ。まあ、アメリカのドラマとかはね、そう1話で10億円ぐらい使ったりするから、1話が映画みたいな感じで、そこはもうね皆さんにも見て感じてほしい、伝われって感じ。日本ってシーズン1が面白かったらシーズン2でしょ、でシーズン2が面白かったらなんか映画化みたいな感じじゃん。アメリカのドラマ、日本にまあ到来するものとかはもうシーズン5、6、10ぐらい続くものが多くて、ドラマの作り方自体が多分どれだけ長く続けられるかぐらいの勝負感なんだよね。中毒性になるような作りになってると思うし、一番最初の第1話がパイロット版って言われるんだけど、第1話次第で続くか続かないかが決まるから、みんなそこにもう本当にお金を、巨額のお金をかけるんですよ。数億円は当たり前みたいな感じで興味を引きつけられるか勝負なので、そうだからそこら辺が多分違くて、24とかがいい例だけど、この引き込まれる感が半端ないよね。日本よりやっぱりジャンルも広ければ、過激なドラマも多いね。こう日本で放送したらアウトだよなっていうのとかを海外ドラマもガンガンやっちゃってる。結構衝撃的なシリーズもたくさんあるので、お金のかけ方と、あと中毒性のある作品が多いのと、あとは世界観だね。海外ドラマはいいぞ、見てほしいぞって感じです。ちなみに24をね、日本がリメイクするんですよ。そう、唐沢俊明さん主演で、まあジャック・バウアー役だよね。そうだからそれはちょっと気になってはいる。24のすごいところはさ、1日の出来事を、24話構成、まあ、1話1時間で、まあ、描くわけじゃん。半年ぐらいかけて放送されるわけじゃん。でまあ日本の24が何話かはちょっとわからないんだけど、ジャック・バウアーを演じてるさ、キーファー・サザーランドはさ、その1年ぐらいさ、そのずっと同じ容姿を保ったのを撮影しなきゃいけないわけじゃん。髪型とか変わっちゃいけないわけだよね、その1日を描いてるから。役者さんすごいし、やっぱ24ってすごいよね。痩せても太ってもいけないしさ、全てをこう維持してその1年ぐらいかけて撮影に挑むわけでしょ。すごいよな、24ってそう考えるとすごいよね。なので日本のちょっと24を楽しみにしています。はい、ということで今日は質問コーナーでした。皆さん質問ありがとうございました。今日も動画を見てくれてありがとうございました。動画が面白かったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。それではまた。